皆さん、こんにちは。異常識な教室集客コンサルタント、高橋貴子です。本日のテーマは、コンテンツそのものは無償化して価値がなくなる？新時代の教室業の運営の仕方ということについてお話をしたいと思います。まあ、コンテンツっていうのが、どういうものなのかっていうあれなんですけど、そうですね。いわゆる知識とか、レシピとか、やり方ノウハウとかですかね、おそらく。で、これは今後の時代はますます無償化していく予定です。もちろん私もコンテンツ商売のコンサルタントという形のね、コンサル業っていうのはコンテンツがあるわけじゃないですか。で、それもそれそのものがもちろん価値がものすごくあった時代とかもあるんですけれども、今やネット全盛期、しかも、どんどんこう YouTube とかでですね、いろんな普通の方が普通にいろんなね、ノウハウとかを教えてくれている時代になっています。で、その時代において教室業も今後どうなっていくのかっていうことで、今から備えておいてほしいことと、意識していただきたいなという思うことをちょっとポイントで今日はお伝えしていこうかなというふうに思っています。はい、ということで、本題の方に入るんですけれども、いろんなものが、有料のものが無償化していっています。もちろんそれそのものが秘匿の内容で秘伝のものとかっていうものとかもあったりするかもしれないですけども、世の中の流れ的にはどこからかしらから何かしらそれが無償化していくふうに時代は動いていってるなっていうのは最近感じます。ですから、確かにレシピの配合とかっていうのは、料理教室の先生とか自分が苦労してやったものっていうのは非常に、大変で価値のあるものっていうのが、昔からの時代の通例なんですけれども、だんだんそれそのものには価値がなくなっていく時代がこれからどんどんやってくるっていうことだと思っています。もちろん価値はあるんですよ。価値はあるんだけども、世の中がそういう方向に向かっていくから、みんなはそれを価値と感じない人が多くなってくるということになります。で、コンサル業のもちろんノウハウっていうのも、私もお金をつけて売ってる部分はあります。ただ、私が考えるに、そのこと自体が、価値っていうよりはですね、逆に情報過多の時代なので、その情報をどう整理して、例えばその教室の先生とか各その個人の事業に当てはめて、でかつそれをカスタマイズして、切り落とす枝葉は切り落として、残すものは残して形を再構築する、この技術にお金が発生する。ではそれは自分の、もちろん私自身の、バックグラウンドと知識経験値、それはやってきたものと、自分がやってきたものと、すでにうまくいってる生徒さんとかの事例も含めてなんですけど、それが全部知恵としてなったものが上乗せになってノウハウが入ってくるっていう、そういう構築になってるんですよね。だからノウハウそのものっていうのは、価値がだんだんなくなっていくっていうことを理解しているので、私自身もなので、いろいろと、集客の手法とか、ホームページはどう考えるのかとか、Facebook の使い方とか、時代によって変わってきてはいるんですけれども、そういうのも全部私動画でたくさん喋ってます。自分が経験してきたものとかですけれどもね。で、こんなに喋ってるにもかかわらず、質問は来ます、私のところに。それも本も読みましたと。内容もわかるのですが、私の場合にはどうなんでしょうかっていう内容です。要はその変換するのが難しいということです。ノウハウ全体わかっても、その人個人の状態っていうのは個人のものなので、それをきちんと客観的な視点で把握して、世の中の情勢も含めてですけどね、
で進むべき方向を見つける、まあ、これがだからコンサル業の、まあ、醍醐味というか頼む一番の私は理由だと思ってて、ノウハウそのもので、じゃあ SNS はこうやりましょう、ブログはこう書いていきましょうっていうのは間違ってないんです、正しいんです。だけれども業種業態と、あとその人が置かれてる立場、まあ、年齢もそうだし、あと本人がやりたい方向と進みたいものというものを全部加味して構築しないと、その人の運営するべき教室の方向性っていうのが見つからないので、私はそのいろんな手法はありますよ。まあ、戦略ではなく戦術の部分ですね、ツールとしての部分。でもそればっかりやっても全然意味がなくて、戦略と言われる核になるものをきちんと作り込む、このアイディアを渡すことっていうことに私の存在価値があるっていうふうに思ってやっているので、ノウハウはいろいろ出ていきます。じゃあそれでみんなができるかっていうとできないわけですよね。だからもちろんそれでできてしまう方はご自身でやられたらいいと思うし、その私がそこにいることに価値があると感じる人だけ私にコンサルの依頼をしてくればいいというふうに思っているので、私はその立ち位置で動いてます。で、これはコンサル業だからっていうことじゃなくて、教室も同じようなことになってきます。不思議なことにですね、まあ、例えばキングコングのね、西野さんが、全文を公開して、本を全文公開するっていう、まあ、センセーショナルで、出版業界からはもう大バッシングなことをやりましたけど、結果それをやったことによって本がさらに売れたわけですよね。これはその無料のもので見えてるものをなぜ買うのか、やっぱ所有欲とか、まあ、人間がその手元においてそれをきちんと読みたいっていう、それを先取りして考えることができたから、全文公開っていうのがねできた。で、しかもそれが当たる方向に動いたっていういい例だったと思うんですけど、それを見せると人は来ないんじゃないかっていう時代は私逆だと思っていて、見せられるとその本物を見たくなるみたいな欲求が人間にはどうにかあるようです。だから、その秘匿性が高いっていう、もちろん手の所作とかね、内容とかっていうのを、まあ、公開しろって言ってるわけじゃないんですけど、それを見ただけでできてしまうレベルのものであれば、まあ、教室で習いに行く価値があまりないっていう、それが教室の価値だったとしたらですね。だから私の例えばセミナーとかも人来てくださいますけれども、 YouTube と全く同じことを言ってるわけではありません。だけれども、まあ、似たような話はするわけなんですけれども、それでも実物に会いに来た、 YouTube でずっと見てた、本物に会いたくなったって言って来てくださる方も結構多いんですよ。っていうことは、近い部分で目で見て確認したい人っていうのも当然これからは多くなっていく。発信多くすればするほど、この人に会いたい、見たい、話を聞きたい。で、これは教室業の先生も一緒だと思ってるんですよ。この先生でこういう発信して、こういう考えをするんだ、ぜひ一度会って習ってみたい。それが、そのものが例えばこういうふうにやるんですよっていうのを、その先生が動画で撮って公開していたとしてもですね、それが多分これからの時代の、人の心理行動なんじゃないかなと思ってるんです。最近私がハマっているピアニスト、ストリートとピアノをよく弾いている、まあ、ヨミさんっていう人がいるんですけど、その方はストリートピアノなんで、ストリートでまあピアノをね弾いてっていう動画がものすごく上がってて、見れちゃうんですよ、その方の動画っていうのは。だけれども、私、機会があるんだったら、そのストリートピアノをいつどこでやってるかの日程をね、ちゃんと分かってれば見に行きたいなっていうふうに思う。だからそれは動画をいっぱい見て本物が見たくなるからです。だから動画を見ちゃって見れてるからいいじゃんっていうのは、レシピ公開するとできちゃうから公開しないよって言ってるのとほぼ似てる感じで、いいじゃんって言ったら人って行かないじゃないですか。でもそれを公開することによって、よりその人に会いたくなるみたいな、今そういう流れなんですね。だからその作業そのものとか、レシピそのものとか、そこに頼っている形での教室っていうのは今後選ばれなくなっていく。要はその先生の個性であったりとか、その生徒さんとの関わりにおいて、その教室っていうのがどういうものなのかっていうのを見せていける、ないしは
たとえそれが外にこういうことをするよっていうのを全部見せてたとしても、だからこそ会いたいみたいなタイプの人が来るような教室の仕立てになってないと、今後は選ばれなくなってくる可能性があります。だから結構閉鎖性の高い教室とかは、これからは逆に選ばれにくくなっていく、情報が割と透明性を持って開示されていく世の中になっていくので、その中で、その価値として、体験が価値、その人と会うことが価値とか、教室そのものに行くことが価値であるっていう教室づくり、その何が習えるとか、それはある意味当たり前で、こういう技能と知識が習えるのはある意味当たり前で、それ以上のプラスアルファの何かっていうものを目的を持っていけるようなものをこちらが作り込んで提供するっていう、多分それがないと今後は難しいかなと思うんですよね。だから体験です。なぜじゃあディズニーランド年間パスポートなんていうものが売れるんでしょうっていう話ですね。一回行ったらいいじゃないですかっていう感覚からしたら、なぜ年間パスポートまで買って行きたい放題が嬉しいのかっていうね、そういう話です。年間パスポートに価値を認める人がいるわけですよね、行くばかしか。で、大概私はそんなにディズニー好きではありませんが、それでもいろんな人との付き合いであったりとか、まあ若かりし頃ですね、まあ、彼氏とそれこそ行ったりとかですね、ディズニーランドね、一応それテーマパークですからね、行ったりとかするわけですよ。まあそんなんでディズニー何回行きましたかね。7回？私の遊園地的な、ああいうアミューズメントパーク的には多い方ですね。ディズニーシーはね、2回ぐらいしか行ってませんけどね。なんで、その多数の回数を行くっていう意味と価値があるわけですよね。まあ、ディズニーランドとかね、定期的にアトラクション入れ替えてるものとか、エレクトリカルパレード、今やってないみたいですけどね、エレクトリカルパレードとか、なんかそういうの定期的にやってるせいもあるから、行く理由をちゃんとディズニーランドが作ってくれてるっていうのはありますけれどもね。ですから、その体験型の方におそらく教室業もシフトしていくから、この技術が習えます、こういうパンが作れます、こういう料理が作れますだけでは、これからの新時代の方の教室業としては選ばれにくくなっていくだろうなというふうに感じています。ですから、その情報開示で多分一番楽なのが、まあ、動画ですね。動画の時代が来ますよ、ますます。もう私5年以上、7年くらい前からずっと言ってるんですけど、未だにみんなにそんな危機感感じてくれてないみたいなんですけどね、教室業の先生は。確実に動画をやってる先生とやってない先生は、もう雲泥の差がついてくる時代が、もうすぐやってきます。それを危機感を感じて動いてくれればまだしもっていうところなんですけど、まあ大抵ね、勘がいい人以外はあんまりそこを動いてくれてなくて、やっぱ楽な方と、まあ成果と効果が見えやすいのかな。動画で見せていくのはちょっとお時間がかかるので、あんまりこうやりがいがそういう意味ではないんですけど、その代わりちゃんと動画が定着すると自動集客に近いことができたりとかするんで、それを地味にできるかどうかっていうのは非常に大きな問題と思いますね。まあ、手軽なところだとやっぱインスタグラムとかでもいいんでしょうけどね。それはツールの一個であるのと、みんながやってるので、さらにインスタグラムの中でももっともっと上手な活用しないと、まあ、多分難しいだろうなっていう、まあ、そういう感覚とかはあったりとかしますけどね。ですので、まとめますと、今後の新時代に関してはコンテンツは無償化していきます。だからレシピそのものには価値がなくなってくるっていうことです、今後は。で、技術そのものがどれぐらい習えるかっていうこともだんだん価値がなくなっていきます。ということは、それ以外の先生のキャラクターないしは、教室で体験できることの方に、お客様は興味を持つような時代がやってくるので、その技術以外の何か一体何なのかっていうのを、今からちゃんと自分が考えてブランド構築っていうのをしていかないと、埋もれていくよっていう、まあそういったこう未来の予言 ですね。それを本日はさせていただきました。ご参考になさってください。それでは。